1月6日2017年初走行です。めっちゃ晴れてます。気温低いんですけどね、結構あったかいですね今日。ちょっと年末に走った時にちょっと寒さでやられちゃったんで、ちょっと今日は寒さ対策をしてるんですが、いい感じです。今日の走行の目的はアストロプロダクツに行こうってことで、ちょっとなんか限定のツールボックスが限定で発売されてるみたいなんで、それを買いに行こうって感じなんですけど、まあ実際それを見て買うかどうかわかんないんですけど、色がね、なんか普通なら赤黒青って3色なんですけど、その限定のがモスグリーンってちょっと待ってくださいね。モスグリーンって戦車みたいな色ですね。軍隊色っていうのかな。ちょっと変わった色なんで、ちょっとどんな感じか見に行こうかなと思って。まあただちょっとサイズがね、横30センチの工具箱っていうツールボックスなんでちっちゃいんでね、あんまり量が入んないんで、まあ本当買うかどうかわかんないんですけど、工具紹介で工具紹介したツールボックスは横が60センチぐらいなんですけど、もうあれでも入りきらないっていうか、実際部屋中工具が散乱してるみたいな状況で、本当ならすごい大きいツールボックス、チェストっていうのかな、欲しいんですけどね。ただあんなん買ってもちょっと置く場所がないので、どうしようかなって考えてるんですけどね。朝一騒がしいな。なんだ、事故ったわけじゃないのか。違いそうですね。そもそもですね、その30センチのそのツールボックスを原付で持って帰れるのかという問題はあるんですけど、まあ足元に置けば絶対持って帰れるんですけど、その入れてる箱とかが大きかったらね、持って帰れないんでね、じゃあなんで原付で行くんだよって感じなんですけど。やらんとね、客なんで調子の好不調が出てくるんでね、やっぱり定期的に乗ってやらないとダメっていうのがあるので、ただ今のところ全然エンジン回してません。
構ゆっくりと走ってます。一回ちょっと回してやろうかなって感じなんですけどね。怒られない場所でやらなきゃダメなんでね。風っていう北風なのかな、すごいスピード伸びますね。あ、そうだ、今日は原付にマウントするんじゃなくて胸ポケットにぶら下げるような感じで取り付けてるんですけど、正直取れてるのかってもう確信がないです。ヘルメットマウントの用意もしたんですけど、ちょっとブログの方ではその写真を載せたんですけど、ちょっとあまりにもちょっと目立ちすぎるような感じで取り付けてしまったんで、ちょっと恥ずかしくなって使うのをやめたんですけど、ちょうどバイザーヘルメットのスクリーンのはめるところの横あたりにカメラが来るように設置をしたんですけど、あれ超目立ちますよね、あれって。だから青マウントの方にちょっと下の方にずらすような形で取り付けようかなと思ってね、なんかちょっと一回あれはやめるってやめるっていうか、マウントも一回も外してしまいました。ただね、アゴマウントっていうかね、前の方に取り付けるとね、首を横に振るときにカメラが肩とかに当たってしまって、どうなのかなって思ってね、それもあるんで、ちょっといろいろ試行錯誤してるんですけど、だからそのバイザーの取り付けのところの横にセットするのをやめて、それを下向きに向けたらどうなるのかなって思ったら、まあ肩のところギリギリ当たらない状況では取り付けられたんですけど、まあといって目立ちますもんね、それでも。なんとかね、なんかさりげなく、なんか目立たなくね取り付けたいんですけどね。原付に取り付けたらね、原付でもちょっと隠すように取り付けてみたいなと思ったんですけど、どうしても振動が出るんでね、もうあれは多分解消は無理ですね、スクーターの場合は。4気筒とか振動の少ないエンジンのバイクとかならね、多分そんな振動も少ないんでしょうけど、短気筒とかでつけるとどうしても上下運動なんでね、やっぱり走ってるといいんですけど、止まってる時の振動が大きくなってしまうんで、だからもうカメラは1マウントしかないのかなって感じですね。人ならね、座ってる位置のそのスポンジが吸収してくれたり、体自身が吸収してくれるんで、多分そんな振動が出てこないと思うんですけど、
帰りはちょっと逆風みたいですね。すごい今風を打ってます。打ってるとね、すごい原付調子よく感じるんですけどね、帰りがすごい調子悪く感じるんですよね、原付って。ほんと原付って逆風と追い風の差が激しすぎますよね。最高速なんかでも下手したら5キロぐらい平気で変わりますもんね。しかし日差しが暑いってちょっとヘルメットがクリアのシールドなんでちょっと眩しくてね、目で眩しいところは多分カメラもすごい眩しいですよね。どうなってんだろう。ハスラーって読めます？あれこれカメラで映ってるのかもよくわかんないんですけど、最初ハスラーって読めなくてなんて書いてあるのかなって、車の名前は知ってるんですけどね、それが思い出せなくて、書いてあるのになんて読めばいいんだろうって一生懸命考えたんですけどね、私ちょっと英語苦手なので、知ってる単語なら読めるんですけどね、当たり前ですけど。大昔の話なんですけど、白バイのヘッドライトの上あたりにポリスって書いてあるんですよね。まあネイキッドタイプの白バイならないかもしれないんですけど、ポリスって書いてあるんですけど、あれを昔ポルシェって呼んでてね、すっごい恥ずかしい思いしたことだったんですけどね。でもあれ何気にポリスをポルシェって綴り変えてたら絶対誰も気づかないですよね。って気づきますかね。原付って停車するときに車間距離どうなんですかね。なんかもうこの距離が慣れてしまってずっとこんな感じで止まってしまうんですけど、結構前からしたら車間距離詰められてるように映ってるんですよね、多分これ。すっごい遅いんですけど、どうしたんですか？アストロプロダクツに入るときはカメラ来ていますね。編集してるソフトが無料のムービーメーカーなのでモザイク入れられないので、店員さんとかの方映ってるのがちょっとあんま良くないので、
ソフトもね、なんか違うのも買ってみようかなとかって思ったりもするんですけどね。パソコンとかね、苦手意識があるんでね、まあ興味があると一生懸命覚えようかなとか思ってね、吸収していくんですけどね。基本的にはそれほど得意な分野ではないので、基本的に電気とかそういう電気ってパソコンの電気って言ってしまっていいのかちょっと疑問ですけど、そういうデジタル系とかそういうのってあんまり得意じゃないんですよね。デジタルとかパソコンとかってね、自分が吸収するのが多分進化してる方が多分早いんですよね、多分。カメラ上向いてるような気がしますね、なんとなく。撮れてなければアップしなきゃいいだけの話なんですけど。テーマがね、アストロプロダクツの VQ なんでね、行きしがダメだって帰りしだけ修正して撮っても何の意味もなくなっちゃうんで、行きしがダメだったら帰りは撮らないっていうか、まあ、テストでどんな感じでは撮るとは思うんですけど。
原付なんでね、スピードメーターがバッチシ映ってんのも困りもんなんですよね。まあおまわりさんに怒られないぐらいのスピードでは走ってるつもりなんですけどね。今の通勤快速、すっごい前にでっかい丸のライトつけました。どうやって点灯させてるんですかね、あれ。はい、もうすぐ到着です。お客さんいるのかな？いないですね。はい、到着です。しかしほんと天気がいい。はい、撮影終わります。